お姉様、この情報当てになるの？少しリスキーかな。いろいろな情報を見てきたけど、大体反社会的勢力と組んだ龍脈詐欺なのよね。分かってるわ。でもリスクはつきものでしょ。はいはい、プラン通りしっかりやってよね。はは、承知しております、親愛なるラミア殿。プラン1は？もし本当に龍脈の情報だったら、外で私の帰りを待ってて。プラン2。無法者のアジトだったら、私は巫女だとアピールする。で、龍脈を探すのを手伝う代わりに解放して、と嘘をつく。じゃあ、プラン3。24時間経っても私から連絡がなかったら、そっちから連絡してもらう。肝心なのは、何が起こってもラミアが助けに来てくれるってことでしょ。それな！